それじゃあ私たちは7人目の魔女にあなたの記憶を消されたっていうの？そうなんだ。俺はもともと長剣部でお前らと一緒に魔女探ししてたんだよ。私が魔女だなんて、山田くんって面白い人ね。え？そうか、白石は自分が魔女だってことも忘れちまってるんだ。だったら今からそれを証明してやる。俺とキスしてくれ。それは絶対嫌。ですよね。でもなんだか少しすっきりしたわ。さっきはごめんなさい。最近突然涙が出ることがあるのよね。なんだよそれ。この頃みんな忙しいみたいで、あまり部室に顔を出してくれなくなって、多分そのせいだと思うわ。魔女だけじゃなく他の人間にも異変が起きてるみたいだね。早えとこ記憶を戻さねえと。このままじゃみんなバラバラになって、白石はもっと傷つくことになる。君、少しは己の心配もすべきなんじゃないのかな。うん？何せ白石君の中での君は、告白して振られておきながらその足で他の女とキスをした挙句、自分にもキスをせがんでくるろくでもない男ということになっているはずだからね。あっ、そうだった。つまらない日常にあなたは笑って、虹を描いた。こんな違う僕ら、出会うはずもない、はずもなかったさ。泣かないでいて、秘密の約束、消えない傷跡、守りたいと言ってしまえたらきっと楽になるけれど、どうしようもないほどにもう引き裂かれない。本当の言葉聞きたくもない。口づけダイヤモンドをあなたの指に渡そう。形のない約束、いつだって思い出して写真に残らない思い出を焼き付けて、二人の約束が口癖で終わらぬように。口づけダイヤモンドをあなたの指に渡そう。形のない約束、いつだって思い出して愛してる。どうしてって、最近は生徒会長選で忙しいからな。つうか、お前なんか近くね。今だ。悪い悪い、ちょっとよろけちまって。ところで宮村さん、今日お前の家行っていいか？なんだよ山田、そういうことなら早く言えよな。だったら俺の家じゃなくて二人きりになれるところに行こうぜ。え？この時間なら生徒会室の横の部屋が使えるはずだ。ダメだこいつ、トリコの能力が逆効果だ。悪い、今のは忘れてくれ。なんか俺疲れてるみたいだ。どうやったら宮村の姉ちゃんに会えるんだ。その様子じゃ君も苦労してるみたいだね。滝川のはそもそも近寄ることさえできずじまいだ。一体何をされたんだよタマキ。つまり僕たちがどんなにあがこうと、一度失われた記憶は絶対に戻らないんだよ。ふざけるな、俺は絶対諦めねえぞ。どんな能力だって解除する方法はあるはずなんだ。それに、ちょっと山田、よくも私に能力をかけてくれたわね。え？だからあんたのコピー能力のせいで散々な目にあったって言ってるのよ。解除してもらいに部室に行ったら、誰も山田のことなんて知らないって言うじゃない。もしかしてこいつ。牛尾くんだってまるで山田のことを忘れちゃったような態度だったわ。キスだよキス。小田切くんはキスで西園寺の能力が解除されたんだ。解除って
宮村にキスした時は戻ってなかったぞ。だからこれは魔女だけに有効な解除法なんだよ。だとしたら白石さん、こら、いい加減説明して。記憶を消す魔法ですって？なるほどね。言われてやっと納得がいったわ。自分でもどうして山田のことを忘れていたのか理解できなかったのよ。でも小田切、俺のこと知ってるやつと話せるって嬉しいもんだな。知らないわよ。たく、何言ってるのかしら、あのバカザル。でも知ってるのは私だけ。なんだ話って、生徒会長選のことか。牛尾くん、それはもういいの。今日で解放してあげるわ。ちょっと待ってくれ。納得がいかん。きちんと理由を聞かないことには俺は。それでこれからどうするんだ。え、能力が解除されていない？いや、解除されている。じゃあどうして？いつも言ってるだろう。お前を愛しているからだ。そう。だったらなおさらだわ。これ以上あなたに付きまとわれるのは迷惑なの。だが一つ聞かせてくれ。お前はどこへ行こうとしている？それはこれまで手にしていたものすべてを捨ててまで行かねばならないところなのか？ええ、そうね。私やっと分かったのよ。能力を使ったり会長になったりしたところで欲しいものが手に入るわけじゃないって。だからもう能力に頼るのはやめることにしたの。まいったな。いくらキスで記憶が戻るって分かったところで白石とキスできないじゃ意味ねえ。だね。それ知らなかったな。はるちゃんも驚いてたよ。西園寺、そもそもなんで7人の魔女の名前を知っちゃいけないか知ってる？いや、7人の魔女すべてが揃うとどんな願いでも叶っちゃうからなんだよ。どんな願いでも？そう、どんな願いでも。だからもうこんなことしちゃダメだよ。さもないとリカちゃん次から容赦しないから。なんですって？7人目の魔女がまた現れた。お前の記憶が戻ったことを山崎に知られたんだと思う。それじゃあ私の記憶はまた消えるっていうのね。いいわ、だったら明日すぐに私の記憶を戻しに来て。分かってると思うけど、今のあなたにとって一番頼れるのは私なんだからね。いや、お前だってどんな目に遭うか分からねえし、あとは自分で何とかするよ。待ちなさいよ。記憶が消える前に私、あなたに伝えなきゃいけないことがあるんだけど、実は私、その聞かねえよ。俺は必ず全員の記憶を戻してみせる。だからその話は記憶が戻った時に聞かせてくれ。ちょっとどういうこと？え？私の記憶消えてないんだけど。つまり君の能力は二度目は効かないってことなのか？そうみたい。っていうかリカちゃんもこんなの初めてだったし。ハルちゃんどうする？そうだね、これは少々厄介なことになってきたようだ。
だが面白い。山田君、どうやら君を野放しにしておくわけにはいかないようだ。しかし、なぜこんなところを集合場所に？この部屋の鍵を管理しているのは私だからよ。今ここは資材置き場になってるの。そんなの教室でよかったのによ。あら、さすがバカね。あなた、私たちが一緒にいるところを会長に知られたらどうなるか分かってるの？その通りさ、山田君。ちっ、それで俺たちこれからどうするんだよ。今のところ手がかりは7人の魔女を集結させると願いが叶うってことだけだ。しかし一体何が起きると言うんだ？そもそも集結させるってどこに、どうやって？ねえ、そのことなんだけど、よく覚えてないんだけど、1年前突然呼び出されて連れて行かれたところがあるのよ。今思えばそこにいたのって全員魔女？それでどうなった？それがよく覚えてないのよね。何？大したことはしてないはずなんだけど。やはり7人揃って何かすることに意味があるとしか思え。もしかしたら記憶を戻すことにつながるのかもしれないな。だとしたら改めて7人の魔女の儀式を実行してみるべきじゃないかしら。ああ、決まりだ。よし、まずは魔女たちの記憶を戻して回るぜ。やだ、怖い。最低だわ。誰だよこんなことするやつは。生徒会が動き出したとなれば、急いで魔女の記憶を戻して回らねえと。ねえ山田くん、警告されてるキスマってあなたのこと？はっ、はは？だって私にもせがんできたし、小田切さんともしてたじゃない。あ、いや、あれには深い事情があってだな。やっぱりキスマはあなただったのね。だからそうじゃなくてだな。ねえ山田くん、一緒に帰らない？あなたに相談したいことがあるの。宮村が部活を辞める？ええ。なんだよそれ。どうしてそんなこと？宮村くん、次期生徒会長に決まったらしいの。それでこれから忙しくなるからって。そういう事情だと私も止めるわけにいかないし、どうしていいかわからなくて。だったら大丈夫だ。俺が魔女とキスしてすぐに記憶を戻すからさ。キス？だ、あなた警告を出されてもまだキスがしたいのね。いや、そうじゃなくて、だからそのとにかく俺が最悪ぶん殴ってでもあいつを引き止めてみせるからよな。何？いや、駅だ。またな。ねえ山田くん。あ？キスしてもいいわよ。開いた。間違いない。この部屋だわ。困るな、勝手にここに入られちゃう。まさか君が山田君に手を貸すとはね。貸すとか貸さないとか何を言ってるのかしら。それにここはたまたま鍵が開いてて。ちょうどよかった。僕と取引をしないかい？なんで突然。さあ、あなたとキスしたら何か変わる気がしたの。こんなこと思うなんて私不良にでもなっちゃうのかしら。山田くん、早くして。いや、早くって、ここで？平気よ、それともやめておく？いや、する。これで白石の記憶が戻る。ちゃんと話さねえとな。俺たちが今置かれている状況のこと、他のみんなのこと、告白のこと。
でも今は何よりも記憶が戻った白石とすぐに会いたい。いけませんわね。警告には従っていただかないと。取引ですって？そうなんだ。7人の魔女をここに集められるのは困るんだよ。だから君には山田君たちを止めてもらいたいんだ。それだけは協力できないわ。ではこんな取引はどうかな。何なのよこれ。安心したまえ、白石君とはキスさせていないから。どういうことよ。どうって僕が気づいていないとでも思っているのかい。君が山田君に思いを寄せていることだよ。さてよく考えるんだよ小田切君。僕の力をもってすれば君の願いなど簡単に叶えられる。これから順番に魔女を元に戻しに行くわよ。まずは猿島マリアから。おい、カバン取ってくれ。随分と段取りがいいんだな。君は一体何を企んでいるんだい？え？見たんだよ。昨日君が山崎と一緒にいるところをね。そう。なら仕方ないわね。取引を持ちかけられたわ。あんたたちの邪魔をする代わりに私の願いを叶えてくれるってね。もちろん断ってやったけど。信用できないな。君は山田君に好意を寄せているにもかかわらず、どうして白石うららを含めた周囲の記憶を戻すことに加担するんだい？確かにね。本当だったら山田の足を引っ張ってできる限り今のままでいたいものだわ。だけどどんなに私が足を引っ張ったところで、あの男は白石さんしか見ていないのよ。たとえ会長が権力を行使しようとも、それは絶対止められない。だったらあいつを困らせるんじゃなくて一緒に笑っていようってね。早速作戦会議を始めるぜ。儀式に必要な魔女は残り2人、西園寺と白石だ。っていうかこんなひどい絵でわざわざ説明する必要あるのかしら。ねえより分かりやすいだろ。問題はここからだね。白石君はさておき、西園寺に関しては一切が謎のままだ。あの女の能力は特殊すぎるんだよな。そもそもなんで魔女の記憶を消す能力なんてのが存在するんだ。それなんだけど、私西園寺理科の周辺調査をしてみたのよ。そしたら彼女の名前がどこにもなかったの。生徒会名簿や出席簿、どんなリストを漁ってもね。どういうことだよ。だってあいつ3年って聞いたぜ。ええ、だから私も3年の生徒に聞いて回ったわ。だけど誰もそんな人知らないって。何がどうなってるんだ。しかもノーパンだしよ。え、ノーパン。そこは関係ないでしょ。ここは西園寺理科よりまず白石さんの記憶を戻すべきだわ。今度こそしくじらないようにしなさいよ。よし、とりあえず歯磨いてくれ。焦りすぎだろ。さて先手を打たせてもらうよ山田君。これってどう考えても儀式のことよね。嫌だわ、行きたくないんだけど。でも来ないと罰が下るってありますよ。ノアは退学とか嫌ですからね。僕も魔女に数えられていたのか。いい？みんな、生徒会長が指示したこの日までに先に私たちで魔女を集めて儀式を決行するのよ。しかしリミットまであと3日、
残された時間はわずかだな。白石、俺とキスしてくれないか。もう時間がない、頼む。ちょっと何言ってんの。うららちゃん、あいつヤバいわよ。先生に。大丈夫よ、山田くんはそういう人なの。え？でもごめんなさい、それはできないわ。伊藤さんだっているし。それでも構わない、もう時間がないんだ。必ず後で事情は話す。白石うららは山田くんに任せるとして、僕たちは西園寺理香を見つけなければ。何よ。やっほー、元気してた。なんであなたがここに。だからあなたたち理香のこと探るのやめてくれないかな。それはあなたの得体が知れないからよ。得体？学校中のどこを探しても西園寺理香なんて名前は見つからない。あなた一体何者なの。理香は人の記憶を消すと自分のことも周りから忘れられちゃうんだよね。だからどこにも名前がないんだよ。だから理香のこともう詮索しちゃダメだよ。バイビー。待ってください、あなたに協力してもらいたいんです。私たちのために儀式に参加してもらえませんか。やだよ。だったらせめて教えてほしい。会長は儀式を開いて何をする気なんですか。それはね、はるちゃんは山田くんの存在を消したいんじゃないかな。だって今の山田くんは生徒会が制御できない存在だし、それじゃあ生徒会の意味がないもんね。とにかく俺を信じてほしいんだ、白石。俺を思い出してくれ。しても何も起きないわよ。残念だったわね。お前一体誰だ。私は白石うららよ。でしょ山田さん。山崎、てめえ舐めたまねしやがった。これはこれは山田君。白石はどこにあった。白石君、はて何のことかな。バックれても無駄だ、アスカミコトと入れ替わってることは分かってんだぞ。やれやれ困ったね、こんな時に限って助けてくれるアスカ君がいないとは。だからアスカと入れ替わった白石はどこだって言ってんだよ。アスカ君は謹慎処分になったんだよ。禁止？校内でキスをしていたというのでね、今頃家でおとなしく反省してるんじゃないかな。言っておくけど山田君、家に行ってもアスカ君には会えないよ。謹慎中に面会できるのは生徒会だけと決まっているんだ。それがどうした。お前の思い通りにはさせねえぞ。君に染まるキャンディー、めくるページの中重ねて、二人一つに奏でてみたい。台本通りの青春じゃ青春とは呼べなくて、制服の下秘密の眼差し、誰にも見せない優しいフレーバー、あのね君に聞いてほしい。もう隠せない、広がってく甘くて苦い。
どうしたの山田くん。俺は白石のことが。え、次回山田くんと7人の魔女最終回。白石、次回まで待ってくれ。いいわよ。